おしゃれと次女サリと三女ビリです。今日は雪が降ったね。お花見の時期なん残念。ほら見てよ、雪が降ってる。お花見もできなそうだな、今年は。皆さんこんにちは。今日は実体公園にお花見をしに来ました。イエ日本語と同じで、例えば1のベと10のオンのプラスしたら、オンの先に行ってオン、ベル。順でも同じオン、式。23とかだったら、20と3をプラスして、ちぎり目、1から10までちゃんと覚えちゃえば簡単です。さて今日はそれを10、20、30、40、50をウイグル語で覚えちゃいと思います。後から3回言ってね。10、オン、オン、オン。20、イギルメ、イギルメ、イギルメ。30、オットス、オットス、オットス。40、
これ毎日から毎日